始まりました。ダンサートーク、ダンス大好きママダンサー MC のさやかです。よろしくお願いします。このチャンネルではですね、ダンスに関わるゲストをお迎えし、その方のルーツを深掘ることで成功談、失敗談を喋っていただきますので、後輩ダンサーの皆さんはぜひ参考に、そしてママダンサーの方もね、結構出られてるチャンネルになりますので、将来ね、結婚、出産後の人生ね、悩んでるダンサーちゃんはですね、ぜひいろんな先輩ママダンサーのやり方をね、参考にしていただければ嬉しいなと思い続けてます。ダンス好きチャンネルでございます。家なのに着込んでんなって思うかもしれないですけど、まあ2月にね、あげる動画やし、ちょっと正直本当にいい寒いんです。なんかこう喋って温まったら脱いでいこうかっていうシステムでよろしくお願いします。先月の動画でも言いました。3周年の月縄でございます。イエーイ、嬉しいですね。先月のもう YouTube つら、全然収益化できないみたいなね、動画からね、もう隠蔽、もうやるんかいみたいな、続けるんかいみたいなね、感じでね、しぶとく、執念太く本当に頑張っていこうと思ってますんでね、3周年ぜひお祝いしてくれると嬉しいです。なのでね、前回ね、告知もしました、インスタライブの方ですね、2月の17日土曜日、夜の8時から30分、8時半まで、2 days あります。2日目次の日、2月の18日、朝の9時から9時半の30分でございますっていうところで、中が来てくれてる方も、はじめましての方もね、ぜひ、ダンサートークの3周年ね、お祝いに来てくれたら嬉しいなと思います。さあね、こう、普段ね、がっつり編集して、出してるので、もう普段のね、こう、私の噛み倒してるというかね、全然うまく喋れてないんですよ。ジェットカットしまくってるっていうことは、私噛み倒してるし、もう、まあ、すごい変な、まあ、開けたりして持ってるし、編集ができないともう喋るのめちゃめちゃ下手くそなんですよ。3周年スペシャルということでね、ぜひそちらのインスタライブ遊びに来てください。そしてですね、こちらダンサートーク YouTube の投稿の方では、ちょっといつものね、ゲストトークやオーディション挑戦動画とは違った内容をちょっとアップしてみようかと思います。タイトルは、サムネにもありましたが、私の20代の失敗5000でございます。あれみたいな。経歴で言うとね、学生中だったり、卒業してからも結構バトルとかにもすごい出てたので、コンテストとかバトルで賞やタイトルも取ったことあるし、でその後ね、卒業後はユニバーサルスタジオジャパンに就職したので、そこでエンターテイナー、パフォーマーとしてダンサーをしておりました。その後、まあ、海外行ったり、東京上京して、もうすぐね、東京上京して1年ぐらいでね、もういろんなアーティストさんのバックダンサーをね、させていただいたりなんかもしたので、さやね、なんかそんなダンサーとして20代失敗あるみたいな、なんか結構ポンポンポンとなんかこうやってきたんちゃいます、うん、みたいな風に思われてるかもしれない。ところがですね、もう本当にみんなあるよな、超失敗してきてる。で、私のと同じ専門学校で1期生の子たちはもうすごい知ってると思う。もう失敗野郎だと思ってる。はい。まあね、ちょっと、久次先生っていうね、当時の、私が学生の時の先生と話した動画とかね、見たことある人は、うわー、やらかしまくってんなさやね、いうのはね、知ってくれてると思うんですけど、恥ずかしいですけど、特にね、若手の皆さん、後輩の皆さんにね、この道を歩まなければ、さやね、もっと飛躍してたんちゃうか、じゃないけど、なんか自分の中の後悔というか、せっかくダンスに対して情熱燃やして、頑張ってたんやから、良くない、よろしくないところをちゃんと しとけば、評価高かったんちゃうか、先生たちから、先輩たちからっていうところも込めてですね、これからダンスをちょうどお仕事としてやっていく年でもあると思うんですね、20代って。なので、その時に失敗して学んでいったタイプですけれども、皆さんにはもう同じような、失敗はね、こう踏んでほしくないなっていう意味も込めて、ぜひこれを聞いてね、危険回避していただければと思います。皆さんも同じことしないようにダンスを楽しく続けてくださいというわけで、早速いきましょう。20代の失敗その1、いやこれもね、後悔してますね、貯金と資産運用です。はい、これはもう本当ね、知識があれば生活防衛資金がもう1年ぐらい貯めれてたのになっていうところでございます。この数年で、ね、やっぱりこうお金の勉強をする大人も増えというかね、高校生ぐらいからもお金の勉強の必修化になるみたいなところでね、この数年で、ね、やっぱりお金の勉強ちゃんとしましょう日本人みたいな動画とか、コンテンツを見るようになりましたけど、正直私はすごいリテラシーが低い
人だったんだなと思いました。改めてこれみんな気をつけてよ。20代でね、そうやってユニバーサルスタジオジャパンでダンサーができてさ、で海外に行って、アメリカもずっと行くの夢やったから、アメリカ行って、そのアメリカのダンス映画に出てた人とかにやっぱ会えたりしたわけよ。ロサンゼルスとか行ったらさ、はあ、映画に出てた人だみたいなとかで会えたりとかで、東京にね上京してきてももう1年ちょっとで、1年経たずしてその倖田來未さんの爆弾さできたとかさ、そういうことがあったから、やっぱり若干ね調子乗ったよね。そうなんだよ、スピノキオ状態だから、やっぱりお金の使い方がやっぱり上手じゃなくて、それでね財布の紐をギュッと締めて、何ですか、フリーランスだからさ、毎月固定給が入ってくるわけじゃないじゃない、毎月15万20万が入ってきますじゃなくて、テレビ番組に出たらドカッともらえますとか、 CM に出たらドカッともらえますとか、ツアーに参加したらそれがドカッと入りますとか、振り付けとかしたらね、特に大きな額とかがポンって入ってきたりすると思うんですけど、ものすごいねやっぱこの変動するんですね。ある程度お金がこうやっぱり入ってきたら嬉しいじゃないですか。なんか高校生の時のアルバイトとはまた違ったような額が入ってきたりするので嬉しくなってね、で自分で稼いだお金やしと思って使っちゃうんですよね。結構ギリギリまで使ってしまうタイプ。むしろやばい、今月足りなくない、 1,2 万お母さんよろしくお願いしますみたいなを言ってしまってたタイプの子供です。子供20歳超えてんねやっぱな、大人やわな。そう、結構甘えまくってましたね。その時にちゃんと収入の 10% は貯蓄せよとかね、 20% は貯蓄せよとかなんかあるじゃないですか。そういうの知ってたらね、コツコツその1年で稼いだものをちゃんと鳴らして、こうこれぐらいの額は貯めれていってたんじゃないかな。貯金がねやっぱりこう溜まっても、行きたいライブとかイベントだとかドカって使おうとか、何使ってたかな、やっぱりあとレッスン代もめちゃくちゃ使ってたし、ワークショップ、海外の人のワークショップとか来たらすぐ受けに行ったりとかしてて、まあ、それがね自分への投資にもなってたんで、一概にねダメとは言えないですけども、とかやっぱりファッション、やっぱ若いからさ嬉しいやん、いろんなファッション着れるの。高校生ぐらいまではさ、やっぱりこういう髪型したらあかん、メイクしたらあかんとか、なんかこう規定がいっぱいあるじゃないですか、制服の中でおしゃれを楽しむみたいなね、っていうのから解き放たれて、私も高校卒業した途端ずっとストレートだったんですけど、わーってパーマかけたりとかねしてたんで、そうやね、ヘアスタイルとかも、だからもう見た目とかにもめっちゃお金使ってたし、当時は CD とか出たら買ったりとかもしてたので、やっぱ音声、音楽とかダンスに関わるもの、まあ、ファッションも入ってきますよね、ダンス好きやったらファッションもとか、そういうものにやっぱきっちり入った額きっちり使ってたので、貯金も貯めてたけど、こういう大きな額にこう雪だるまのように膨れてはまたバサって使ってしまったりとか、なんかもうちょっと賢かったらなっていう後悔があります。じゃあね、そういうお金の勉強をね、今もねまだ勉強中ですけども、このね数年で私が、あ、なるほどな、勉強になるなって、やっぱりこう20歳からねフリーランスとしてずっとやってきて、まあ10年ぐらいフリーランスやってきた中で、あ、勉強になるなっていうね、YouTuber さんがいらっしゃるので、ちょっとチャンネル名だけ紹介したいと思います。一人は両学長さん。両学長さんはですね、結構お金の勉強といえばというかね、知ってる方も多いかもしれない、ライオンちゃんのね、マッチョライオンでねおなじみのホンデリングみたいなライオンさんみたいな人が学長さんでやっておられます。関西の、関西銘柄、関西の方だと思うんですけれども、両学長さんのやつを結構初心者向け、子供向けみたいな動画から、私は結構その固定費の削減みたいなねところの動画で、すごい自分のその月の支出がすごいこう減らすことができたりとかして、毎月アホみたいに出てたお金がこうやったら減るねんなとか、なんかもう当たり前のことだったかもしれないんですけど、ちょっと私はなるほどなと思って両学長さんの動画結構見てます。あとはフリーランス専門の税理士さんですね。でやっぱりこう確定申告とかね、フリーランスだと自分でしないといけないですよね。なので、そういう時に一人でやってるから聞ける人なくて、どうしよう、困ったな、どうやってるのかなって、意外とねダンサーとして働いてる先輩方も意外と知らなかったりします、ちゃんとした知識だって。税理士じゃないもん、ダンサーだもの。なのでお金の知識が、新しい制度がどんどん出てくるので、正直やっぱ税理士さんとか専門分野の人じゃないとちょっと追いつけない、ダンサーも勉強するけどちょっと追いつけないなっていう時に、雷さんですね、
税理士カーミナミさん、こちらもねもう調べたらすぐ出てくると思いますけれども、こちらの女性の方なんですけれども、確定申告の時期ですよね、2月もうすぐだから、ぜひ勘定科目をどうしたらいいんだとか、ダンサーって経費ってどうなるんだろうとかね、インボイスってどうしたらいいんだろうとかね、っていうのは結構そのカーミナミさんの方を私も見ながらこうやるとすごい分かりやすいなと思います。結構そのカーミナミさん見るまでは結構本とか大河内先生の本とか見てたんですけど、やっぱ動画にしていただけるとすごい、書類の書き方とかなんかすごい分かりやすかったりするので、ぜひご覧ください。で最後は、積立NISAの話を結構してくれてます。なんか株式投資みたいな話もしてるんだけど、ちょっと私はレベルが高くてわからないんですけど、積立NISAは初心者向けの動画もすごい出てるので、私もこのバンカーアカデミーっていうチャンネルがあります。両学長さんはライオンちゃんですけど、バンカーアカデミーはペンギンちゃんがね教えてくれる、動物たちがすごいいろいろ教えてくれるバンカーアカデミーの方で資産作りみたいなのがちょっと長期投資ですけど、気になる方はぜひそちらをご覧くださいということで、20代の失敗その2ですね。はい、公開したよ。その2です。スキルアップ、まあ練習ですね。これなんで出したかって言ったら、結構練習はしてきたタイプだと。どうなんだろう。当時大阪で一緒にチーム組んでた学生の専門学生、大学生、ビッグバンは大学生までストリートのダンスコンテストがあったんですけど、そのダンスコンテストで、3位をね取ったことがあるんですけど、その3位取ったダンスコンテストの時の相方が、ダラーズっていうチーム名のユキちゃんっていうんですけど、今はね、違う、シャフトブレーズっていう、チームと、もう一個自分の生徒ちゃんたちと組んだね、チームで活動してるユキちゃんっていう子がいるんですけど、そのユキちゃんが相方で2人組だったんですけど、もうそのユキちゃんがとにかくストイックで、もうめちゃくちゃ練習する。努力家そのものみたいな。めちゃくちゃ練習するんですね。もういつも夜中から朝までゆきちゃんとよく練習してたんですよ。だから学校でもね、ダンスの学校だからダンスの練習して、その後ダンススタジオにそれぞれ好きな先生受けに行って、ダンススタジオに行って練習したのに、その後集まって夜中から朝までチームの練習をするみたいな。自主練とか振り作ったりとか、チームの練習するみたいな形でも、ずーっとゆきちゃんは練習してる。で、私はどっちかというともう、睡眠も大好きやし、寝たいし、私はこう、努力っていうより、本当にダンスが好きで、まあ、4歳から踊ってるんで、だからもう、ライフスタイルにダンスがあったら、もう楽しく踊れたらいい日々、みたいな。ね、まあ、概要欄とかにも、おばあちゃんになるまで踊っているのが夢ですって書いてるけど、それでもライフスタイルの中でダンスが当たり前にあって、まあ、一生楽しく踊れたらいいな。っていう感覚の人、まあ、だからその鬼のように練習するっていうか、まあ、周りからはすごい練習してるって思われてたみたいだけど、好きだからまあなんか踊ってるっていう感じの人だったので、努力の化け物みたいな人が隣にずっといた学生時代だったんで、なんかそんな練習したかなっていう感じなんですけど、まあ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 結構さやね、練習してきてるやんって思われてるかもしれないですけど、これがなんでスキルアップもね失敗に入れたかっていうと、まあユニバにね入りました。20歳から2年間22歳まで入りました。このユニバーサルスタジオでこうがっつりこう働くっていうことをやって、で、ユニバは、週休2日制だから週5働いてですね。4シーズン、春、夏、秋、冬とね、パレードが変わるんですね。秋やったらハロウィンのパレードがあったりとか、冬やったらクリスマスになったりとか、夏やったらこう、水のパレードがあったりとか、そうやってまあ3ヶ月ごとに大体こう、パレードの内容が変わるんですね。イコール、3ヶ月間、週5で同じ振り付けをやり続けなければならない。クオリティを下げずに。これがですね、初めての習慣だったんですね。なんかそれまでやっぱりこう、たくさんの先生を毎日受けて、毎週振りが変わる先生とかもいたんで、もうとにかく毎週こう、インプット、アウトプットの繰り返しみたいな、常に新しい振りを覚えては踊り、で、バトルも出るし、コンテストのチームの振りもあるし、みたいな感じで、常にこう、自分を進化させてるというか、新しいものをどんどん入れて、循環させてる感じだったのが、やっぱ、初めに振り渡しが終わったら、やっぱユニバのね、そのリハーサルが終わったら、3ヶ月間はやっぱ同じ振り付けをやると。まあ多少ね、ポジションがね、2ポジ、3ポジ覚えたりはしますけど、でも音楽は同じ音楽で3ヶ月間、淡々とその振りを踊り続ける。っていうことがね、これね、こう、最初に来る困難だと思うんですけど、飽きないようにするためにはどうするかっていうね、飽きちゃう。同じ振り付け、飽きちゃう。
そうなの。だからお客様にやっぱり常にこう同じクオリティのもの、同じ料金払ってもらってるわけですから、いい状態のパフォーマンスを常にこう変わりなくこう見せてあげることがやっぱお仕事だとは思うんですけれども、そんな毎日同じ振り踊り続けてたらちょっとモンモンとしてくるわけですよ。これって私スキルアップしてるかな、大丈夫かな、上達してるかな。毎日このハッピーハロウィンやってますけど、こんにちはってやってるけど、これってダンス果たして私上達してるんかなみたいな、でちょっと疑問に感じてくるわけですよ。そうなってくると、やっぱりそのしかもそれがね、結構なやっぱスケジュールを取られるわけじゃないですか。働いてる時間取られると、だから自主練の時間をじゃあしましょうと、これまでやってたみたいにね、深夜練したり、ダンススタジオに行ったりしましょうっていう時間がやっぱ圧倒的に減るので、インプットの時間かが圧倒的に減るので、うわこれスキルどうやって高めていくみたいな、特にねやっぱこうみんなねコンテストとかバトルを荒らしてるダンサーさんたちはもうね危機を感じてくるわけですよ。私このテーマパークで働いてて果たしてスキル落ちてないかな、どうかなみたいな、ね、でそこを真摯にやっぱり自分にね鞭打って、ね、大きなテーマパークに就職できたけど、いかに自分のそのスキルを上げ続けるか、自分のモチベーションを保ち続けるかみたいなところの勝負みたいなのがやっぱりここでね、私も揺れ動いてくるわけですよ。だから練習しなくなったっていうわけじゃないんですけど、ダンスを仕事としてやった時にこのなんかちょっとルーティーンっぽくなってしまうものに若干この刺激を感じられないダンサーは少なからずいるよなっていうところで、でそういうテーマパークに入って働きたいっていうね人がね、このチャンネルアンケート取ったらやっぱ多いんです、すごく。で多かったんですよ。一番多かったテーマパークで働きたいって言ってくれる視聴者さんが多かったので、テーマパークで働くってことは、まあ、すごい楽しいよ、あの楽しい世界をいろいろ体感できる、こう自分の体でどんどん表現パフォーマンスしていけるけれども、一体験者としてはやっぱりそういうことが起きてくる。毎週こう新鮮ないろんな振りを覚えてた時とは違って、やっぱりその3ヶ月間まずっと同じものを踊らなければならない。これが次の年2年目、働いて2年目になっても、あ、また去年と同じ曲やったら去年と同じのやんなきゃいけないとかね。あるんですよね。夜の、ずーっとやってる夜のショーやったら、その夜のショー1年間ずーっと同じやつやらなきゃいけないっていうのを、ね、ゲスト側としたら、その、いつ行っても、こう、同じクオリティのものが見れたら、そりゃ、そういう職業なのでね、見れるのが、こう、対価としては、プロなんですけれども、ただ、提供する側の、このスキルアップやモチベーションをどうしていくかっていうところが、なかなかね環境に甘んじてきてスキルアップがこう伸び悩んでしまうみたいな時期もやっぱ出てきます。まあテーマパークで働こうって思ってる人はそういうところも気をつけながら、だからしっかり自分のスキルアップができるような環境やコミュニティをもう一個持っとくとか、私が今入ってるオンラインコミュニティとかも関東の大手テーマパークでもうね仕事してらっしゃる、合格して踊ってらっしゃるのに、ちゃんとレッスンにも毎週通ったりとか、先生として指導してらっしゃるその現役テーマパークダンサーのお姉さんとかもねいらっしゃいますので、パフォーマーになったとしてもいかにこう自分のスキルを上げ続けられるかっていうところがね、なかなか難しくなってくるんじゃないかなと思いますので、まあ、失敗というよりそういうことも起きてくるよっていうことをね今お伝えしました。はい、20代の失敗5000その3、お酒の失敗です。お酒の失敗、はい、これはですね、やっぱ二十歳になったらお酒を飲むことができる国です、日本は。私もやっぱり二十歳からお酒をねこうだんだん飲むようになりました。大好きな人でした超ハマりまして、今からもう思い返したらもう考えられへんけどさ、ユニバで働きながらやっぱ将来海外に行きたいなっていう夢もあったので、やっぱもっとお金を稼ぎたいっていう気持ちもあったんですね。なのでアルバイトもしてたんです。実はそれがバーのアルバイトだったんですよね。なのでもうめちゃくちゃ飲むし、好きだから飲むし、クラブイベントとかもね行きますよね。まあ自分がショーに出るっていうこともあるし、お友達のショーを見に行くってこともあるので、見に行った時にねこう乾杯ってこう飲んだりとかね、できる、二十歳になったんかみたいな、飲めるやーみたいなんで、先輩とかもおごってくれるみたいな感じで飲んでました。もうその時とかね本当に恥ずかしいですけれども、まあ当時はほんまにもうテキーラショットみたいな、バーって飲んでウェイって踊ったりとか、好きなお酒がもうジャックダニエルにすごいハマってしまって、すごい飲んでました、ジャックダニエル実家にありました、そのウイスキーボトルが、ジャックダニエルが。で私が東京に上京した時にそれ置いてったら、あんたが東京行ってから誰も飲まへんと、
これもう捨ててええかと。そう、家族そんなねアホみたいに飲む人いない、お父さんとか全然飲まないあの人なんで、まあ、うちはねあのもう天国に行ったんですけど、じいちゃんが宮崎にいた母方のねじいちゃんがですね結構もう毎日飲んでるやんみたいな、ずっと焼酎の香りするじいちゃんで、あのやっぱじいちゃんの覚醒伝かなみたいな感じで、両親はそんな飲まないんですけど私がすごい飲むっていう、もうやばい時期ありましたね。本当にお酒好き。今はもう飲んだら次の日のパフォーマンス落ちると思って飲まへんけどさ、20代の時踊れちゃうの、元気に踊れちゃう。そうだから二日酔いでも元気に踊れちゃうから、恐ろしいことに若いってすごいね。健康にもねもちろんよろしくない。お久次先生の時の動画ですごい怒られてたって言いましたけど、遅刻魔、もともと遅刻魔だったんですね。朝がすごい弱い、低血圧でも全然起きれない朝なのに、お酒飲んだら余計起きられへんやんか。遅刻みたいなことも正直ね社会人なのにもう恥ずかしいですけどしてましたし、だからねほどほどにあかんよ。本当に危ないですからね。そんな私もテキーラとかアホみたいに飲んでましたけど、本当急性アルコール中毒じゃないですけども、本当ね、ダンサーってね、こう、すごい踊って、こう、体の血液が循環して温まってしまうので、本当にそれ命に関わるので、皆さんね、二十歳になってからお酒飲めますってね、思ってる人、先輩たちもね、奢ってあげるわ、ビール飲もうか、奢ってくれると思うけど、本当に気をつけてください。自分のダンスパフォーマンス、を高めるためにもね、健康のためにもね、本当にこう、嗜好品ですので、たしなむ程度で気をつけてくださいっていうことで、倒れて怪我したらもう踊れないんでね、もう私はね、子供産んでからもそんな飲まなくなりましたよ、多分。はい。そうですよね、知り合いの方。今そんな飲まないよね。はい。ママダンサー、20代の失敗5選。その4。避け続けたインストラクター業です。お酒の話したらちょっと集まってきたよ。ちょっと、いいわ、うみんな冷やせっかくはお酒の話してる。でも、あるでしょ？お酒の失敗、若い時皆さんありません？もう恥ずかしいよね。結構飲まないと酔わない人だったんで、次。かけ続けたインストラクター業。これはいろんなダンスのお仕事をやってきましたが、この先生になる、教える立場になるっていうのを、ものすごい結構避けてきたダンサーだったんですね。っていうのも、私はやっぱこう、プレイヤーとしての、こう、仕事が好き。ステージに立って目の前のお客さん楽しませたりとか、やっぱちょっとキラキラしたというかね、こうバックダンサーとしてテレビに出たりとか、なんかそういうお仕事はすごいワクワクしてやりたい、前に出たいって感じでね、やってたんですけど、教えるっていうのはまあいつかやるんやろうな、みたいな優先順位でした。だから自分のダンススキルがもっと上手くなって、まあ上には上がいるんですけど、自分のダンススキルなんてその人に教えれるようなスキルじゃないって思ってたし、まだまだ上手くならなあかんって思ってたから、もっと上手くならない人に教えたらダメって思ってたし、若い時はグワーって踊って、30代、まあ歳で決めてたっていうよりかは、まあちょっとこう現役として、ダンスが踊れなくなってきたかなっていうぐらいの時に先生業ってやるのかなみたいな。だからちょっと先のもの。だから20代の自分からしたら、先生になるってもうちょっと雲の上の存在というか、今考えれませんみたいな感じでノータッチでした。でもまあ、依頼されたらね、代行で出てくれへんかみたいな、とかまあこう、言われたら、あ、じゃあ先生やりましょうかで言ってたりはしたけど、自分からレッスン開きますみたいなのは、正直20代ちょっと やらなかったです。はい。なので、その子供産んだ後、一人目産んだ後、大阪ダンスアクターズ専門学校にね、2年ぐらいこう講師で毎週教えに行ってたんですけど、子供連れてね、こう教えに行ってたんですけど、その教えも講師やってよっていうオファーを受けて、最初ちょっと、無理です、先生なんて私がみたいな感じで、こうだったけども、すごい熱烈にオファーしてくれたんで、こうやろうかと。で、周りのね、相談した人とかも、なんでもったいない、やったらいいやみたいな。みたいな、私なんてもんがって思いながらね、やるからには本気でやるっていう感じで、まあ先生をね、やらせてもらって、なかなか自分からは、こうやらなかったんですけど、でもやっぱり、こう30代になってね、今、去年までその2年間ダンス教室やったけど、うまくいきませんでしたって言いましたよね。こう20代の時にそのバリバリ動けてたりとか、バリバリ肩書きが現役としてある状態、現役のテーマパークダンサーです。現役の誰々のバックダンサーです。現役でこういう海外で仕事してますとか、そのプレイヤーとしてのお仕事もある状態でレッスンを続けて持っておけば、生徒さんとの信頼関係の蓄積に、やっぱりレギュラーレッスンがあれば、固定の生徒さんみたいな人がね、やっぱりこう何年も何年も教えてたら、
ついてたと思うんですね。でも今の私って現役で何か仕事をしてるっていうのは本当少なくて、過去の結構肩書きはいっぱいあるんですけど、今じゃあはいレッスン受けに来てワークショップするよってやってもなかなかやっぱね集まらないし、構築したその毎週レッスンでこうずっと成長を見守ってきた生徒さんみたいなのがやっぱいないので、やっぱこううまくいかなかった原因としてはそこなのかなって思ってるんですよね。プレイヤーとしても動けるうち、しかも体力も自分も踊れるし、私は教えるのすごい避けてたけど、やっぱ人に教えるっていうのは自分ができないとやっぱ教えれないですから、やっぱりその受ける時とは違って、受ける時よりもすごい頭を使って、で自分もすごい練習して、相手にこう伝えてこう成長してもらうっていうね、そういう技術、自分の技術も上げないといけないし、実際に自分が踊って見本も見せられるし、若いからね、現役でバチバチに動ける時期やったら自分も実際見本としてバチンって動いて、実際に動きとして生徒さんにも見せられるし、岸和田の時に話したゆきなちゃんとかね、高校生ぐらいからもインストラクターしてますって言って、今現在はそのダンススタジオのね、経営もやってますけれども、ああいう風にね、現役パフォーマーもやりながらも、その教える、誰か後輩育成とかも成長、他の人の成長をサポートするっていうことも、やっぱり同時にやっておけば、自分がちょっとね、プレイヤーとしてこう、ちょっとこう、動けなくなった時にね、全然動く気ままやけど、動けなくなってきた時に、ちょっとレッスンで、収入も確保したいなっていう時に、人がもうちょっと集まったんじゃないかなっていう後悔があります。信頼の貯金じゃないけど、そういう風に、なったのかなと思うので、今インストラクターはちょっといいですって思ってる子でもいると思うんですよ。やっぱり私はそういう脳だったので、20代の時、いやまだプレイヤーやりたいから教えはまだもうちょっと先でしょうみたいな風に先延ばしにしてたけど、週に1回でも月に1回でもいいかな、自分のレッスンをこう若い時からやっとく、ダンス教室大失敗してるからこそなのか、ちょっとやっとけばよかったなっていう失敗後悔だなと思ってます。ママダンサーが語る20代の失敗5選、ラストです。その後、自分が本当にやりたい仕事を見つけるです。ダンサーでしょって一括りね言いますけど、ダンスね本当にいろんな仕事あります。いろんな仕事っていうか、なんかいろんなジャンルというか、これにこう悩んだ時期っていうのは、20代はね、いろんなジャンルが踊れるようにね、もうなってたんですよね。ダンスの専門学校も行ったし、ダンス歴も長い4歳からね、ずっと踊ってきたっていうのもあるけど、やっぱりちっちゃい頃からやってきたのはずっとジャズダンスを習ってきて、だからちゃんとターンとかもやるし、ジャズシューズ履いてやるベーシックジャズをやるんですけど、これがですね、だんだん大きくなるにつれて、やっぱりこう、BB ウェーブススピードとか見たら、ちょっとストリートダンスかっこいいなってなってくるし、でちょうど私は学生の時、鬼ハマリさんのパニクルーっていうチームがあるんですけど、そのパニクルーさん、めちゃくちゃストリートダンスだったんですよね。とか、やっぱ素敵だな、魅力的だなって思う人たちがやっぱこうストリートダンサーでも出てくるし、ジャンルがなんかもいろいろあれもしたい、これもしたい。私はこうダンスに関わる仕事を全部したいって思ってたんですね。中学生ぐらいの時のこう、夢としてもう書いてたんです。ダンスに関わる仕事は全部したい。だからダンスの先生だけじゃなくて、その時はね、ユニバがなかったので、テーマパークとは書いてないですけど、ミュージカル女優になりたい。そう、劇団四季憧れたりとかね。発表会にたくさん出てたんですけど、バレエの発表会とかも出てたんで、そうですね。それバレエもなんか頑張りたいとか、大阪はやっぱりコンテストバトルの街なんですよ。もう毎週のように本当にバトルとかコンテストがやってたんで、もうとにかくバトルで優勝したいとか、コンテストで優勝したいっていうのが、今時期出てくるんですね。で、実際結果も出るようになってくるんですよ。やっぱ学生の時に組んだチームで結果が出たりとか、バトルでも結果が出だしたりとか、ちょうどしてくるんですよね。で、元をたどればというか、そういう劇団四季とか、で、パニクルーさんもストリートダンス出身やけど、なんかすごい面白いことをめちゃくちゃ、ダンスだけじゃなくて、ライブはめちゃくちゃ面白いことやってたんですよ。だからお笑いみたいな、ちょっとネタみたいなこともやってて、だからなんかそういうちょっとこう、エンターテインメント、パフォーマンスみたいな、ザ・ストリートダンサーですっていうよりかは、なんかちょっとこう、エンタメっぽいこう、ダンスが多分好きだったんですよね。そのミュージカルとかも好きだったので、それが好きで大阪ダンス&アクターズ専門学校っていう、クラシックバレエとかジャズのベーシックも学べる、ストリートダンスも学べるっていう、そういう、こう総合的な
専門学校にやっぱり行ったのもそれだと思うんですよね。だったんだけどね、さっきも話しました、ダンスチームを組んでいたゆきちゃんがですね、そのゆきちゃんの相方ですよね。だから当時の相方の夢はもうジャパンダンスディライトっていうね、もう老舗のストリートダンスコンテストで優勝することだったんですよ。優勝がもう相方の夢。もうほぼほぼそのチームの音作り作品とかそういうものって結構ゆきちゃんがね作ってくれてたんですね。もう2割ぐらいなんか、もう私もなんかやったかなみたいな、ちょっと衣装作り手伝ったかなみたいな感じで、こう自分の意見があんまりこうどかどかこう言えなかったんですね。で、ゆきちゃんはこう結構いろんな案を提供してくれるというかね、バシバシこう腰を足をこれがしたりあれがしたりとか、私が作った振りをダメ出しされることもありましたわ。それかっこいいと思うみたいな感じで、思ってなんか私はこうやっぱこう楽しいハッピーなのが多分もともとは好きだけど、でもストリートダンスも練習して踊れるようにはなってきてるっていう中で、ダンスコンテストに優勝したいっていう彼女のその作り方とかもかっこよかったんですけど、強く意見を言える子だったんで、結構こう引っ張られちゃうというかね、私強く意見を言う人に対してこう引っ張られちゃう傾向があって、自分から発信っていうよりこう、あ、私もそれをしたいのかなみたいな感じで、こう人の意見に結構こうグイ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 引っ張られちゃう、そういう環境だったんですよね。当時だからせっかくユニバに就職したのに、そのバトルとかコンテストとかも出まくって、で結局ね、お酒が原因とか、その別の原因の時もありますけど、でも結局やっぱりその他で頑張って疲れて、ユニバのパフォーマンスだけに集中したら良かったのかもしれないけど、それだけには集中できず、いろんなことやってたので、結構もう20代がもうキャパオーバーぐらい毎日踊ってたんですね、いろんなもの。まあ、正直こうパンクしたんですよ。そう、さっきキャパオーバーって言いますけど、本当に、あ、私はなんで踊ってるんだっていうのが、こんなダンス大好きなはずなのに、このダンスのジャンル本当に踊りたいんかなとか、そのコンテストに、ゆきちゃんは優勝したいって言ってる、相方は優勝したいって言ってるけど、なんか正直心の奥では、なんかダンスで勝ち負け、そんなに、その見るのはすごい好きなんですけどね、 D リーグとかすごい見るのは好きなんですけど、自分が勝った負けた興味あるんかな本当にみたいな、なんかこうエンターテインメントで目の前の人が笑ってくれてハッピーみたいなのはすごい楽しいと思ってたけど、果たしてこれコンテストとかバトルに出てる私って、これ私は本当にジャパンで優勝したいために踊ってるのかみたいなので、分からなくなってしまうね。 USJ 時代忙しすぎて、週5でちゃんとねこう勤務があるのに、そうやってバトル出たりコンテスト出たりアルバイトもしてとか、もうほんと寝る時間もあんまりなくて、朝早くユニバに行ってね、もう早朝に行ってこう楽屋開くと同時に行って倒れるように寝てて、で、ミーティングの時間になったら起こしてもらうみたいなこともやってもらったりとかしてたぐらいとか、大阪環状線、東京でいう山手線みたいなね、ずっとぐるぐる回る電車があるんですけど、もう環状線の中でもう移動時間に寝るしかないんですよ。もう寝る時間ないから、大阪あれみたいな、大阪さっきも通らんかったみたいな、一周してたみたいなとかね、やらかしたりとか、岸和田に帰らなあかん、南海電車乗ってったら、もう寝過ごして和歌山まで行ってたとかね。ってある分、もう何回もある。ハードスケジュールですよね。もう低血圧で睡眠取らないとパフォーマンス全然できないみたいな体質なのに、すごいスケジュールで動いてた、そのユニバ時代だったんで、あれ自分ってどれがやりたいんだ、どのダンスがやりたいんだっていう、でもパニック。大好きなダンスやってるのになんか大変みたい。ダンスだけじゃなくて、ちょっとプライベートでも、その時ちょうどねプライベートでもいろんな事件が起きまして、一回この生活から離れないとちょっときついかも心がっていうところで、まあずっと夢だったねアメリカに一回も行くわけです。ユニバもね、本当は内部オーディションの話とかもあったんですけども、受けませんと、もうやめますって言って、ありがとうございましたって言って、ユニバはねやめさせてもらうんですけれども、今の私だったら、まあ、いろんな仕事をやった中で、やっぱテーマパークのお仕事すごい楽しかったなって思うから、うわ続けとけばよかったなっていう、そこも後悔かもしれん、ユニバのダンサー続けとけばよかったなって思うんですけど、まあまあまあいっぱいいっぱいになってしまって、もう海外にドカッと行くと、ドカッて言っても3ヶ月なんですけど、で3ヶ月その行った時にやっぱこうね、ぼーっとね、こう毎日のその日々のタスクに、ダンススケジュールに追われてた日々から解放して、なんかもう海でぼーみたいな時間が増えるわけですよ。あ、何も次の予定に迫られないみたいな、ぼーみたいな、
で、なんかこうビーチで音楽かけて踊ってる人と、あ、私も踊るかみたいな。イエーイ。あ、なんか踊れ、あ、あの、君も踊れる、どっから来たみたいな、from Japan みたいな感じで踊っても友達ができていくみたいな。なんかそういうスローライフがアメリカで始まって、自分をね、見つめ、そこでやっと自分ってなんで踊ってるんだっけ、誰のために踊ってるんだっけっていうことを、こう、やっとね、見つめ直すことができたというか、いろんなね、周りの環境とか意見に引っ張られ、ダンスコンテストも、あ、頑張りたいかも、上手になるし、あ、でもユニバも、あ、可愛いかも、楽しいかも、なんかファンの人からお手紙もらったみたいな感じでね、どうしようどうしようみたいな、人の意見にこう振り回されまくってた。もう誰も私のことなんて知らないみたいな土地に行って、こう、いや、ようやく環境を変えて、ようやくこう見つめ直すことができたんですね。自分って何がやりたいんっけみたいな。22、23の時かな、アメリカに行って感じたのは、そうだったみたいな。自分を一番応援してくれてるのは家族だと。ね、4歳からずっとそうやって専門学校までね、行かしてくれてね、ユニバーに就職した時も年間パス買ってね、パレードをこうやって追いかけて写真をね、ずっと撮ってたのって、うちの母親だったり父親だったのと。ね、ずっと私の一番のファンでいてくれてるのは両親、家族っていうところで、あ、私なんかこの人たちが喜ぶダンスの仕事したいな、私をもうめちゃくちゃ一番応援してくれてる人って家族じゃんみたいな。で、この人たちが喜ぶダンスの仕事ってなんだろうなって思った時に、ダンスコンテストの優勝とかダンスイベントに出ることが、あれ両親喜ぶことかなって言ったら、あのダンスイベントとかってもう何十組も出て、やっぱ長時間 もうほぼ一日中みたいなイベントが多かったですから、そういうイベントに両親をね呼んで、こうずっと目指すのも、自分がこう5分ぐらいのショーするためにその何時間のショーに来さすもなのかなみたいな、両親は私が見たいだけやしなみたいな。そう、私はね、ダンサー好きからもずっと見てられるんですよ。何時間もダンサーずっと見てられるんですけど、両親からしたらね、私が見たいから、ね、可愛い自分の子が見たいからさ、その5分だけでいいじゃん。ただ両親が喜ぶダンスの仕事ってなんだろうかって考えて、で、それがね、バックダンサーのお仕事だったら、で、両親もね、特に父とかミーハーだし、そういうアーティストさんと一緒に踊れて、しかも、ツアーとかライブに出れたら、大阪公演とかもね、あったりしたら、大阪公演にね、両親をこう招待とかしたら、2時間ぐらい、ライブはさ、そんな5時間も6時間もやらないじゃないですか。なので、2時間ぐらいのライブなら、ちゃんと、しかも椅子、スタンディングとかじゃなくて、ダンスイベントみたいにさ、こうスタンディングイベントじゃなくてさ、ホールのお座席、ふわっとしたお椅子があってさ、座れるし、両親の歳でもこうゆったりと、しかもバックダンサーだと出る頻度も多いですから、いっぱい出てきてくれるってなるから、なんかそういうお仕事だったら、両親が喜んで見てくれる。しかも、東京行ってテレビとか、もしテレビ番組とか、歌番組とかに出るお仕事をもらったら、それは地方どこにいても、テレビで、私のダンスが見れるんじゃないかなっていうところで、それで、あ、上京しようって決めたわけですよね、20代の時。ちょっとやっぱりその周りの意見に振り回されすぎてた。自分に向き合って、自分が何をやりたいか、自分とこう対話する時間。まあね、いい友人が、とかいい先輩がいたら、その人たちとこう壁打ちしてもいいのかもしれないですけど、話す時間をちゃんと、設ければよかったなと思いました、ね、アップアップしてしまって、こう全部のバランスが取れなくなってくるとね、やっぱそれ遅刻したり、こっちでパフォーマンス下がったりとか、なんかコンテストにも腰が入らなかったりとか、チームの子にも、職場の雰囲気にもやっぱりこうご迷惑をかけてたんじゃないかなってね、思うので、来るがまま全部自分が受け止めれない分全部受け止めて、なんか全部やる、そういう時期もいるかもしれんけどね、20代だったからできたのかもしれない、限界知らないからできたのかもしれないですけど、最終的には、本当に自分はコンテストで一番になりたいのか、はてみたいな、本当に自分はユニバで働きたいのか、はてみたいな、自分を一番ずっと応援してくれてる人って誰なんだ、本当のやりたいダンスの仕事を見つけてそれをやっていくっていうのがいいんじゃないかなと、こうメンタルのこう安定にもつながるんじゃないかなと思いました。はい、以上でですね、ペアネーの3周年スペシャル企画ですね、
20代の失敗、5選ということで、20代後悔したな。みんなには同じ道踏んでほしくないなっていうところをね、恥ずかしながら話させていただきました。どうだったでしょうか？何かね、一つでもヒントになればいいなと思います。まあ20代、30代、同世代、まあ20代を経験した、30代、40代、50代、60代の方はですね、あ、私も同じ失敗したことありますよね、みたいな。わかります、わかります、みたいなね、ことを書いてくれてもいいですし、年下のから10代、それから20歳になるよっていう人はですね、あ、こういうことを気をつけようって思いました。ありがとうございます、なんつってね、コメントを書いてくれると嬉しいかなと思います。36歳、25歳で、ママになった、2児の母、ママダンサー、セアネーからのね、経験のお話でした。後悔してほしくないなって思って撮った動画でした。では、以上です。参考になったな、楽しかったなっていう方は、ぜひ、チャンネル登録とグッドボタン、高評価、そしてですね、コメントもお寄せいただけると嬉しいと思います。サニーは、インスタグラム、ツイッター、X、TikTok、そして、LINE 公式アカウントもやっておりますので、ぜひぜひ、フォローしたりお友達になって、コメントやいいね、フォローしに来てくれると嬉しいです。それではまた次回お会いしましょう。ほなな。